絵心。どこ行った？こんにちは。もうすぐクリスマスですね。前回の動画では、湯たんぽ PC を無事に完成させることができました。1週間ほど経ちましたが、今のところ、お漏らしはしていません。湯たんぽのあるベッドにも慣れて、ぐっすり眠れています。ということで、今回から新しい PC の制作を始めたいと思います。画像は制作する PC の完成イメージ図で、必要最小限のパーツをすこぶるコンパクトなケースにぎゅうぎゅうに詰め込みたいと考えています。スケスケのケースにして内臓が丸見え、クリスマスツリーのようにキラキラ発光する。名付けてスケスケキラキラ PC です。詳細を説明してしまうとワクワク感が薄れるので、プロローグはこの辺にして制作を始めたいと思います。使用するパーツを紹介していきます。今回は、アスロク家の A300、ベアボーンキットがベースになります。オプションで用意されている Wi-Fi キットも購入しました。ネットにつなげないと PC の存在意義がないですよね。ストレージは M.2 の PCI Express SSD。メモリーはノートパソコン用の DDR4 8GB×2 です。そして OS は Windows 10で、計51,896円となりました。ベアボーンキットの中身を確認していきます。説明書と、インストール CD。本体は発泡スチロールで、綺麗に梱包されていました。ケースはとても小さく、手のひらサイズですね。カクカクしているので、かっこいいです。付属の CPU クーラーも、小さいですね。何かのネジと、ケーブル、そして AC アダプターです。ベアボーンキットを分解します。質感も作りも、いい感じです。ケース背面の四隅に、ネジが4本あるので、これを外すと、マザーボードが出てきます。ケースは自作するので、廃却予定です。マザーボードさん、こんにちは。フロントに USB-C のコネクタがありますね。M.2 のスロットは、ここでしたか。新品の匂い。背面には USB とモニター出力、LAN ポートがあります。CPU は、メイン PC からライゼンを拝借しました。ソケットのレバーを引き上げて、三角の位置が合うように、CPU を乗せるだけです。Wi-Fi カードを取り付けます。ネジが小さいので、少し取り付けに苦労しました。ネジのプラスの大きさが合わないので、何回かドライバーを変更しています。次は SSD を取り付けます。
この SSD には、ヒートシンクがついていませんでした。小さいネジも2回目なら、余裕ですね。メモリーを取り付けます。シリアルナンバーがあるかな、と思ったのですが、なかったので、適当な順番で取り付けました。ノート PC 用だからなのか、取り付けが、とても硬かったです。マザーボードがたわむぐらい、力を入れたので、壊れないか心配でした。最後に、CPU クーラーを取り付けます。CPU グリスは、MX4 というやつで、そこそこの性能で、塗りやすいらしいです。付属の CPU クーラーは、レバーを倒すだけの、ワンタッチ方式なので、取り付けやすくていいですね。CPU クーラーにもともとついていたグリスは、キッチンペーパーで拭き取っておきました。あと、廃却予定のケースを完全に分解して、電源スイッチを救出しておきました。動作確認をします。スイッチ、オン。BIOS も問題なく起動しました。メモリーやストレージの認識も問題ないようです。Windows 10もサクッとインストールしておきました。こういう作業も SSD は早くていいですよね。ここからが本編となります。ケースを自作するので、各部の寸法を測っていきます。縦が 140mm。横が 150mm。高さが 50mm というところでしょうか。測った寸法から、大体の 3D モデルを作ります。使用したのは、フュージョン360という、CAD ソフトで、非営利目的なら、無償で使えるようです。お久しぶりに、CAD のソフトに触ったので、2時間ぐらいグダグダやった後の、まとめ映像となります。真ん中の箱は、マザーボードなどのつもりです。マザーボードの下にあるのが、底板で、4面を 5mm 厚のアクリルの板で囲うつもりです。前後のアクリルの板に穴を開けて、スイッチをつけたり、配線を通すつもりです。今は、穴の位置は大体です。冒頭のイメージ図に近くなってきましたね。正面から見ると、こんな感じです。アクリルの板は、モノタロウで発注する予定ですが、詳細をもう少し詰める必要がありそうですね。3D モデルをもう少し完成させてから、残りのパーツを発注しようと考えていますが、クリスマスにはギリギリというところでしょうか。いいねがたくさんついたら頑張れるかもしれないので、ボタンをポチッとお願いします。ご視聴ありがとうございました。